はい、ふうです。こんにちは。皆さん、いつもありがとうございます。今日は42歳、結婚願望なし、独身生活をポジティブに考えている私が日々行っている楽しく一人暮らしをしていくために必要な考え方についてお話をしたいと思います。今までもね、こういう動画何回か作っているんですけれども、まあ私の体験談としてお話をするものなんですが、皆さんにも真似していただけたらいいかなと思っていて、今日はレベル別にお話をしてみたいと思います。ではまずレベル1です。まず基礎の基礎、これがなくては始まらないというものですが、健康の維持です。これがね、一番難しいっちゃ難しいんですよね。でも本当元気がなかったら何にもできないし、健康であればこそその上に積み上がっていくものができてくると思っているんですよね。で、私は特に睡眠と運動習慣について特に気をつけています。睡眠は若い時はさ、寝なくても遊びに行けてたし、もうなんかオールしてオールって久しぶりに言った、ちょっと恥ずかしいんだけど、なんか一晩中遊んで次の日仕事行くとかね、よくはやってないけど、たまに20代の時やってたなって思うんですが、もうそんな時代はとっくに終わりまして、寝なかった次の日ちょっと睡眠時間が少ない、もう5時間でも私きついですっていう日の次の日って、もう一日中ぼーっとしちゃうし、何もやる気起きないし、余計なものすごい食べちゃうんですよね。だからもう悪循環のつながりでいいこと一つもありませんので、とにかく寝ることを優先した生活サイクルを組み立てるっていう風にしています。寝る前にスマホ見ちゃったりとか、ネットフリックス見ちゃったりとか、気持ちはめちゃくちゃわかるんですけれども、それよりも本当に5年後10年後の自分の健康のために、まあ5分でも10分でも多く眠るっていうことを皆さん大事にしてくれたらいいんじゃないかなって思っています。それから運動習慣については、これは人それぞれね、レベル感もあるし、強度の違いもあるし、何に取り組むかっていうのはね、お好きなものを選んでいただいたらいいと思うんですけれども、自分一人だけの環境でも続けられるものっていうのでもいいですし、自分がどこかに足を運んで先生に教えてもらいながらトライするようなスポーツでもいいと思います。私はジャズダンスとバレエのお稽古に行ってるんですけれども、仲間が増えるとそれだけでモチベーションになって、ちょっとめんどくさいの休んじゃおうかなって思う時も、仲間に会いたいから、先生に教えてもらいたいから、今日も頑張ってレッスン行くんだみたいな気持ちになることもできると思いますので、ぜひ皆さん自分に合った継続できるレベルのスポーツっていうのを習慣にしていただけたらいいなと思います。では続いてレベル2ですけれども、健康が土台にあって、その上一歩上の段階のことなんですが、自分が自分のことをまあまあいいんじゃないのって思える見た目をキープしておくということです。これね、同世代の方は本当に分かっていただけると思うんですけれども、シワとかシミとかさ、おでこのこのシワもそうですし、白髪も増えましたし、もう私若くないなって思うことがね、すごく増えました、この1年。で、鏡を見るたびにやだなやだなって思ってばっかりだと、もう落ち込んじゃってしょうがないじゃないですか。だから自分のことも嫌いになっちゃうし、人と会いたくなっちゃう、会いたくなくなっちゃうしね、悪いことしか起きないと思うので、自分が自分を好きでいるため、許せる自分でいるために、ちょっとお金をかけて見た目を整えておくっていうことが40代にはすごく必要だなって思っています。まつげパーマでしょ、まつげパーマね、最近行ったばっかりなんです。まつげパーマと、ヘアサロンも行きますし、あとはネイルも行くでしょう。それからボトックスはね、前にちょっと動画出してるんですが、ちょっと失敗しちゃったりして、最近はもうやらなくなったんですが、あとはこういうほうれい線をねケアするためのね、こういうポスポスしたりとか、体型の維持のためにね、ジムに行くとか、そういういろんな工夫を時間とお金をかけてするようになりました。
だから自分まだ何もやってないなってちょっとなんか見た目がいまいちになってきちゃって嫌だな、でも年齢だからしょうがないかって思っている方がもしいたら、ちょっとでもいいので自分のお金をかけられるところ、手間をかけられるところからスタートしてみてはどうかなと思います。では続いて、健康と見た目が整いましたレベル3は円滑な人間関係の構築です。これはね、自分一人ではできることではないですよね。お相手あってのことなのでなかなか難しいんですけれども、職場でも、まあ、家庭の中でもお友達付き合いの方でもちょっと違和感がある人、あれこの人なんか友達だと思ってたけどなんか今の発言ちょっと引っかかるなとか、毎回あんまり好きじゃないなって思いながらもなんとなく付き合ってるんだよねみたいな人がいるかもしれません。そういう人は3アウトルールっていうのを作って、嫌なことを3回されたらもう完全にブロックするっていうことをおすすめしています。これね、勝間和代さんがおっしゃってたことで私がすごく共感したことなんですけれども、1回目はなんか偶然かもしれない、で1回目あれって思ったら2回目ちょっとアンテナを立ててこの人注意しなくちゃいけないぞっていう意識を持っておいた上で2回目に同じことが起きたらもう警報レベルで、3回目もし同じ嫌な思いをしたらもうこれは本物なので、完全にその人とはまあ縁を切るというかですね、関係を自分から積極的に持たないようにするっていうことをおっしゃっていました。これね、すごく自分の精神を守るためにすごく大事なことだなと思っています。その人に対してなんかこいつ嫌なんだよねとか毎回イライラするんだよねっていう気持ちを持ちながら生活するのって、自分の脳内のその大切なワーキングメモリーを嫌な人で埋め尽くされていっちゃうじゃないですか。それってめちゃくちゃもったいないことだし、その他の楽しい情報が入ってくるメモリースペースをね、埋められちゃうでしょう。だからもったいないことだと思うんですよね。だから変なことをしてくる人、嫌だなって思う人はもう自分の世界の中にいなくてもいい人なので、どんどん排除するっていうのをやってみてはいかがでしょうか。まあ、考え方ね、これはいろいろあると思いますけれども、私はそうしています。ちょっといっぱい喋ったからさ、もぐもぐタイムね。アイスコーヒーです。歯のホワイトニングこの間行ったからね、なるべくストローで飲むようにしています。クッキー食べる、なんか石川県のクッキーですって。金沢北陸製菓株式会社っていう会社のクッキー食べます。割れちゃった。おいしい。うん。では最後、レベル4です。これは本当に難しくって、私ができていることではなくって、できたらいいなって思っていることなんですが、ギブの精神を持つということです。与える、見返りを求めずに自分が何か相手にして差し上げたい、してあげるっていうことですよね。これできてる人って本当に素晴らしいなと思うんですけれども、本当にちょっとしたことでいいと思うんですよね。自分が仕事でうまくいったことがあって、あ、これってもしかしてみんなにも共有してあげたら仕事の効率がアップするかもしれないって思ったことがあったら、ちょっとチャットで書き込んであげて共有してあげて、あ、僕もこれやってみたらすごく早く終わりました、ふうさんありがとうって言ってもらえたらすごく嬉しいですし、友達同士のねコミュニケーションとかでもなんか困ってる人がいたら、まあ、余計なお世話との、境目がね難しいところではあると思うんですが、もしよかったらこういう方法があるけど何か手伝ってあげましょうかって声をかけてあげるだけでも救われる人っていると思いますので、自分が
なんだろう、消耗しない程度、そのギブをするために自分の生活が何か脅かされてしまっては意味がないと思うんですけれども、自分ができる範囲のことで人に与えてあげる、自分の時間を割いてあげることができるとすごく気持ちが良いし、自分もいいことできてよかったって思うし、感謝されたらね、もちろん嬉しいですし、それがこう先々円滑な人間関係のコミュニケーションを広げていくことにもつながると思います。こう独身でね、一人暮らしだから困った時に誰も助けてくれないことだっていっぱいあると思うんですよ。だけど今困ってます、助けてくださいっていう場面に遭遇した時に、あ、ふーさんはいつもいろいろこういう時に助けてくれているから、今回は困った時は手助けしますよっていうお友達とか周りの方がね、一人でもいたら嬉しいなって思うので、自分ができる範囲で何かを与えていくギブの精神、まあこういう情報提供もね、もしかしたらその一つかもしれないけれども、それができたらいいなって思っています。はい、では今日はゆるトークでしたが、いかがでしたでしょうか。ぐるーんまた皆さんの感想を書いていただけたら嬉しいです。次回お会いしましょう。いつもありがとうございます。バイバイ。